待ち。帽子が外れてる。何にもしなくても滑ってくる。やっぱ集中力あるんですよね。ほら。ちょっとやっぱりこうなったりこうなったり。例えば最後の2つってさ、ギューンギューンで重心移動で滑った、ばかり言ってるけど、それまではかかとを置き換えてるんだよ、これ落っこってこない、じゃなくて最後の2つぐらい余裕持って全体雪面捉えて落としながら切り替えていく。折れてんだから勝手に曲がっていくんだから、自分でスキー振る必要ないから。またね、何回も言うけど、もっと肘前だ。もう、そんなから、これをまずやる。基本に忠実になってくるから、あとは頭がひょこぴょこ動かないように、問題のものを谷川もっと結構背中当ててこいとか、近くの丸もなあ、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 すごいよくなってんだから、あとは何回も言うけど、こうだから、こう体動いてるから、いつもスキーと体を同じ方向向いてるのは初心者の人で終わり。頭がスキーが右向いたら体左、急斜面滑るのと一緒だから、スピードは。もっともっと急斜面45度のバー滑ってこいしたら、今のだったらもう一回ターンしたらそのまま滑落して落っこっちゃう。あとあのフリーでこう拳斜面背中向けていけ、全体力を抜いてあげるともっと足がサスペンションに動いてきますから、はい、柔らかくいって、はい、ありがとうございます。なんか膝もうちょっとで帰りそうだ。お前前前前。お、すごいじゃん。もうちょっとでこれさ、こうなってんのさ、こうやって支えられそうだな。な、次ちょっと頑張ろう。寝返しして。手前出すのね、あと忘れない。そうしないと疲れちゃう。はい、わかった。ずっと左手はさ、ああもったいねえ、もっと右手もしっかりついてるよ、左手の方がしっかりついてる、うん、悪くないよ、悪くないよ。あれでもっと自分からアクションかけてさ、自分から動いてってみる。ずっとペターっとへばりついてるだけじゃなくて、自分から切り替えのタイミングをつかんで突っ込むのもそうだし、とにかく自分から運動を仕掛けない。すごい、ストップとかいうのも、ね、上げないといけないのがすごくいいから、そしたら、ポーズがあったら、お尻がポーズなんですか、お尻が
もし 怖さがあるとしたら、もっと足場をしっかり作っていってみる。しっかりスキー踏めば怖くなくなるから。何にもしないで、ただこうやってやってるから、スピード出た時に押さえ効かなくて怖い。それも一回って全部踏んできてる。上半身が向く、はい、こっち向いたてる、向かない、いい、できた、ストックついてきな、見たろ、ついて、ほら、ついてるの分かる、これついてるじゃん、ほら、あえて、うん、こうやって、例えばボールが壊れてたろ、これ通過するときに逆側のストックついて、そういう癖をつけよう、いいよ、どの範囲がしっかりストックついてきてるから、シナみたいにしっかり速く回ってきてる、足場を作ってアタックするの、足場を浮かしてさ、アタックすると全部足場払わないから、足場を作ってアタックする、もうそういう癖をつけて、外腰をとにかく下げてこい、今の最後のポールみたいに、ね、ここからガッと入った方がいい、ガッと入ったから最後だけ、最後もうないからとかさ、こっちの時になると体がこうやって向いちゃう、こう、もっと上半身、右足の時に引っ張ってくれておいて、で、こう反対の向きをしっかり向けてこっちに来てるから、だから、倒れた方が当たり前だから、少しは体落ちるようになってる、はい、プラス多いじゃん